ランキングダイナマイト。亡くなってしまった日本人ラッパー4選。巻き座マジック。2013年7月14日、消える魔球のメンバーであった巻き座マジックが急逝した。46歳の若さであった。消える魔球は、ブッダブランドの MC でもある CQ と、巻き座マジック、イリシットツボイからなるユニット。巻き座マジックは、MC としてだけでなく、トラックメーカー、楽曲プロデューサーとしても活躍していた。日本のヒップホップ黎明期に活躍していた多彩なラッパーであったために、彼の死は業界に激震を与えた。追悼イベントマジックフォーエバーでは、ライムスター、スチャダラパー、ジブラ、ダボなどの面々がゲスト参加。彼のヒップホップ界での貢献を物語る追悼イベントとなった。消える魔球の楽曲Somebody Got Murdered の巻き座マジックのバースで、こんな一節があった。最終列車、天国へ向かう。操作、朝まで飲み続けて死ぬ。今頃、天国で気兼ねなく酒を飲んでいるかもしれない。デブラージ。先ほどの消える魔球の CQ が所属していたブッダブランドの MC であったデブラージ。1988年に噂のチャンネルというグループ名で活動を開始し、1990年にブッダブランドに改名。96年、人間発電所のヒット後、自身らのレーベル、エルドラドレコーズを立ち上げる。このレーベルからは、ランチタイムスピークス、水賢らが輩出されている。MC、トラックメーカー、プロデューサー、DJ、リミキサーなど精力的に活動していたが、2015年5月4日の早朝に急逝。別れを惜しむ多くの盟友やファンらによって追悼イベントが行われた。不可思議ワンダーボーイ。2009年に彗星のごとくシーンに姿を現した不可思議ワンダーボーイ。彼の歌うポエトリーラップは、手紙のような歌詞ですっと人々の胸に入り心を掴んだ。これから売れるぞという時に不慮の事故で亡くなってしまう。24歳の若さだった。彼の死後、神戸のラッパーゴードが不可思議ワンダーボーイの楽曲に彼への思いを綴った歌詞を乗せて歌った楽曲がとても好印象だった。ゴードペリキュールで YouTube にアップされているので、気になる人は見てみてほしい。彼の死から3年。彼の一生を描いた映画、リビング・ビヘイビア・不可思議ワンダーボーイ人生の記録が公開。彼の生き方や楽曲は多くのアーティストから称賛され、再評価された。トコナ X。ハンニャや MC カン、DO、AK69 らと同じ1978年生まれのラッパーのトコナ X。 17歳の若さで伝説のヒップホップイベントサンピンキャンプに出演。サンピンキャンプのビデオのトコナたちの出演部分がカットされていたために、当時力を持っていた東京のラッパーらをディスりまくった。このような彼の破天荒な行動、豪快なラップで名前は徐々に広まっていった。ソロではデフジャムジャパンのアーティストとして活動。グループとしてはモサドのメンバーとしてアキラ、イコールと共に活動していた。人気が出てきてメジャーアーティストとのコラボも噂されていたさなか、2004年11月22日、26歳の若さで急逝。公式の発表によると、死因は夏からかかっていた熱中症に伴う体力低下によるものだとされている。彼の残した多くの楽曲はクラブでかかればみんな腕を交差して X を作って大盛り上がり。最近ではハンニャ、カン、R指定がトコナのビートもクソもねえから聴きなのビートで楽曲を発表。トコナ X が
現在のヒップホップシーンに多くの影響を与えたこと、未だに影響力を持っていることは明らかだろう。じゃんけんタイム。